はい、どうもジンさんです。今回は解禁された公式 Q&A で判明した二枚屋大悦と残白刀に関する衝撃の情報について共有していきたいと思います。未だ謎多き0番隊、中でも大悦については唯一残白刀の形状すら判明していないなど、特に謎が多い死神であります。しかし今回の解禁された公式 Q&A にてその一端が開示されたということで、今回は3つの Q&A を一気に共有してまいります。じゃあ早速やっていきましょう。というわけで、まずは解禁された公式 Q&A を3つ先に共有してまいります。質問、59巻大悦のセリフ、すべての朝一のありかを知っているについての質問です。僕はこのありかを1、物理的な場所1、2、物理的な場所2、3、心理的、精神的な場所の3つではないかと考えました。まず1、物理的な場所1とは、これから霊術院に入り死神他になる人たちに配られる朝一を保管している倉庫です。この場合でも確かにイチゴの驚き方にはなると思いますが、そこまで誇るようなことではないと思います。なぜなら倉庫から出して朝一を配るのはかっこおそらく霊術院の教師等だと思うので、大悦の特権ではないからです。次に2、物理的な場所2とは、 GPS のように朝一から解放された全残白刀の現在地がわかるという意味です。そして3、心理的精神的な場所とは、朝一を所持している死神たちが朝一を解放するポイントです。ここまでいけたら解放できるよという基準があって、全ての死神のその基準を知っているのではないかと思います。ソウルソサエティ、ましてや現世の各地に至る全死神の解放にあたってのポイントを知っているなんて、まさしく神と呼ばれるような離れ技だと思います。個人的なインパクトを基準にしている良くない考えではありますが、このこたつについての意見もしくは答えをお願いいたします。これに対して久保先生は、回答、誰が持っていてどういう状態にあるかがわかるという意味なので、3が一番近いですね、ということでした。続いてまいりましょう。質問、ゴティエ13体を辞めた死神の返納された残白刀はどうなるのでしょうか。大悦によってまた朝打ちになるのでしょうか。こちらに対しては、回答、一定期間保管された後大悦に返され朝打ちになります。一定期間の長さは持ち主によります、ということでした。続いて最後、質問、二枚屋大悦は朝打ちを作っていますが、初めから視界や挽回を想定して作っていたのですか、それとも使っていくうちに個々人で刀の形や性質が変わることに気づき、その現象に和尚が視界や挽回と名付けたのでしょうか。こちらに対しては、回答、その順序で合ってます、ということでした。いかがでしょうか。こちら3つの大悦および残白刀に関する Q&A、 どれも驚くべき情報というか非常に面白い内容だったのではないでしょうか。皆さんの中で受け止め方はそれぞれかと思いますが、ここからは僕個人的にこの回答を受けて思ったことなどを話していこうと思います。というわけで早速ですが、一つずつ見ていきましょうか。まずはこちらの Q&A ですね。いやー、改めて自分の考察を原作者に聞いてもらえて答え合わせができるってやばいですよね。これだけでも回避の元が取れるというものですが、私はこれまで一度も質問が採用された試しがありません。クラブアウトサイドをハックしている方、回答されやすい質問方法を教えてください。話を戻しますが、まずこの Q&A をざっくりまとめると、原作59巻529話、大悦のこちらのセリフのシーンは、誰が持っていてどういう状態にあるかがわかるということでした。つまり大悦は現存する全ての朝討ちのありか、死神の手に渡った朝討ちも例外ではなく、さらにその状態までも把握しているということです。この状態というのは、おそらく解放の段階を指すのでしょう。視界に至っている、至っていない、挽回まで習得しているみたいな話だと思います。質問者様の言う通り、刀身という神の字を含む名前、ゼロ番隊で唯一霊王から神の名を与えられた死神、それに加えてこの回答を踏まえると、大悦が和尚と遜色ないほどに特別な存在であることが伺えるようです。ここでは少し余談ですが、この回答からだと、あとどれぐらいで次の段階に至れるのかみたいなところも把握できるかもしれませんね。質問者様の質問内容にも似たような話があって、回答の中ではそちらについて肯定も否定もしておりませんが、このどういう状態にあるかがわかるという部分をもう少し具体的に読み取ってみると、先ほどの通り現時点での段階はもちろんなんですが、もう少し流動を高く把握できているのかもしれませんよね。例えばひなもりももで言うと、ちゃんももは視界までできるみたいだなではなく、ちゃんももは視界ができて具象化もできるみたいだな、屈服まではもう少しかかりそうだみたいな感じですね。そういう状態ってのは、何も解放の段階だけではなくて、視界に必要な対話と同調、挽回に必要な具象化と屈服、さらにもっと言うと神職を共にし研鑽を重ね、どれぐらい自分の魂が朝討ちに移っているか、そこまで把握できるかもしれません。朝討ちの元の状態から死神に渡って以降の変化を照らし合わせれば、逆算的に細かく現状がわかりそうです。少なくとも僕はそこまで可能なのかなと現状を解釈しているところであります。続いての Q&A
まいりましょう。ここでは返納された残白刀の末路が判明しました。街道としては一定期間保管された後、大悦の元へ返されて朝市に戻るそうです。また一定期間の長さは持ち主によりますということで、残白刀返却といえば山田花太郎の兄山田清之助とか綱吉時長なんかがまず思い当たりますね。そして一定期間保管され、その期間は持ち主によります。ここは勘の鋭い皆様なら大体察しがついているのではないでしょうか。明言はされていませんが、個人的にはこれは残白刀に移した魂の濃さが影響するのかなと思っております。例えば視界すら到達できなかった死神と挽回まで到達した死神とでは、後者の方が保管する期間が長いということです。つまり朝市に移した所有者の魂が所有者の元から離れることで、移った魂が徐々に浄化、あるいは徐々に溶け込んで消えていくって言ったらいいんでしょうか。その期間が所有者の強さによって変わってくるのではということです。朝市は数多の死神の魂魄を重ね合わせて作られると大悦が話しておりました。この回答から残白刀は所有者の元にあり続けないと、徐々にまた朝市に近づいていくのではないかということが考えられますよね。多く重ね合わせた魂魄の一つに徐々になっていくみたいな感覚といえばいいんでしょうか。核となる所有者の魂は所有し続けていないとやがて消えていくと。ただ回答の中には大悦に返され朝市になりますとありますので、保管中に完全に朝市に戻るのではなく、大悦の元で完全な朝市に戻るように感じます。いずれにせよ、この返却された残白刀の末路から残白刀の新たな性質が垣間見えたということで、個人的にこの Q&A は非常に面白いなと感じた次第です。ちなみに保管場所や大悦に返還するものは誰なのかというところで言うと、まあそれ専門の死神が精霊邸にいて、返却された残白刀の管理、そして霊王宮への返還、あるいはそれに関する作業を行っているのかなと思われます。または二枚や親衛隊も関係しているかもしれません。原作60巻ではメンバーの日内ヶ島メラが現世に出現して一号を迎えに来たりしていました。なので精霊邸へ現れることも容易だと思われます。ゼロ番隊の死神がおいそれと下に降りるわけにはいかないようなので、彼女らが精霊邸の残白刀を回収しているのかもしれません。まああと最後に思いつくのは司法院家ですかね。天使兵装番としての役割を担う四大貴族、天から授かる司法具に朝討ちが含まれるのかはやや疑問ですが、可能性としてなくはないかなと思われます。霊王宮ゼロ番隊とのやり取り、こんな仕事を普通の雑用が行うとは思えないところもありますので、四大貴族が窓口となっている可能性も十分あるのではないでしょうか。なんてことを想像しながら最後の Q&A、 こちらでは残白刀誕生秘話の一端が語られております。この Q&A の文脈から察するに、後者の順序ということであってますよね。少なくとも僕はそう読み取っておりますので、後者であるという前提で話を進めますが、つまりまとめると、残白刀は視界挽回を想定して作られていたわけではなく、視界挽回はイレギュラー的に発生した事象だということです。つまり個々人で形状が変わり能力が発現するのは想定外だったということですよね。これもまあ非常に興味深い情報開示であります。僕はてっきり死神が強くなるため、あるいは固有の能力を発現させるために、ホロメノスグランデの性質から着想を得た大悦が残白刀という答えにたどり着いたものだと妄想しておりましたが、これは見当違いだったということになります。そうなるとまず気になるのが、大悦が残白刀を作った理由が気になりますよね。まあ別に何かを作るのに壮大な背景とか大義名分が必要とは限りませんが、太古の昔に大悦がそれを作ろうと思った理由、あるいはきっかけのところが気になるなと。この回答でさらに動機の謎が浮き彫りになった気が勝手にしています。本層のためなのか、こちらについては以前にも動画にしましたが、すでに解禁された公式 Q&A の中で、大悦が現れるまで死神は根層ではなくフォローを召していたのですかという質問に対して、死神としての役割が明文化されたのは五帝創設以降ですと回答されております。五帝創設は主な時間軸から約1000年前、つまりこの辺りに死神の役割が明文化されていったと。一方で大悦が残白刀を創生した時期、こちらは不明なのですが、小説にて太古の昔、まだ精霊帝がその形をなさず、死神たちが己の根源ともいえる武器をまだ持たなかった頃といういくつかの曖昧な表現をされる昔の話、この時からすでに大悦は残白刀を創生しており、あるホロを残白刀に封じ込めたとあります。ただこの頃は大悦が研鑽途上であったため、完全にそのホロを封じることができなかったとあります。研鑽途上であったがゆえに、まだこの頃の死神は残白刀を持っていなかったかもしれません。この話って先ほどの通り具体的な年数は不明なのですが、まだ精霊帝がその形をなさずという文は大きなヒントになり得て、精霊帝は貴族の歴史、その筆頭四大貴族の口利きと司法院家の当主がそれぞれ約20代目でありますから、死神の平均寿命がウルトラざっくり300年と仮定すると、かける20にしても6000年前、多少の誤差はあれど、大体数千から数万年前に精霊帝ができたことがわかると思います。それよりも前から大悦は残白刀を作っていたということなので、話を戻すと、少なくとも数千から数万年前から残白刀を作っていた大悦、しかし死神の役割が明文化されたのは五帝創設以降、つまり約1000年前ですから、この大きな時期の乖離が残白刀創生理由が根層ではないのではないかと思わせるのではないかということです。皆さんはいかがでしょうか。個人的にはですね、残白刀の創生理由は根層では
ないと思っていて、コンソーは回答の通り豪邸創設以降にちゃんとしていこうみたいな話になっていて、それまでは適当だった、あるいはちゃんとコンソーしていなかったのではないかと思っております。理由としてはまず先に挙げた時期の乖離からコンソーではないと思っていて、というのもコンパクのバランスがやばくてそろそろコンソーして調整していかないと世界まずいよってなったのが割と最近なのかなと思っています。地球の環境汚染が人間の手によって徐々に加速していったように、3階も最初はコンパクのバランスとか何も考えなくてもよかったのが長い年月を経て傾いてきて、そこにさらにクインシーの存在が加速させてみたいな感じで3階のコンパク総量について考えなければならなくなったのが最近なのかなと思うんです。だから役割が明文化されたのが豪邸創設以降と最近で、あとシタラスケールとか結構重要なシステムが比較的最近っていうとあれですが、少なくとも残白塔と同じ時期にあったかと言われるとそうか、数千年前とか割と最近できたんじゃねとも思うので、以前の千住丸とマイルの時にも話した通りですが、そんな感じでいろいろな情報を踏まえるとそう思えてしまうというところで、また僕の妄想を話してしまいましたが、皆さんはどう思われるでしょうか。今回共有した3つの Q&A、 こちらに対する感想意見考察、些細な気づきはコメントから教えてください。以上、大越残白塔についてでした。動画の映画だったでしょうか。個人的にはやはり大越自身の残白塔、こちらの名前や能力はもちろん、そもそも持っているのかについていつか判明したらいいなと願っております。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価お待ちしております。